拡大しちゃう。こんな感じの。こうしてこうしてこうなって、これつけてこんなんしたら製図用パンタグラフの簡易版完成。この文字をこっちへ拡大するよ。元画像をなぞると拡大される仕組み。本当は元画像をなぞるところを持つみたい。うまくいかなかったんでこっち持ちました。墨入れして出来上がり。